はい、おはようございます。タナポタクボタです。今日もいい天気です。昨日は寒かったけど今日はちょっと暖かくなるかな。山梨の雄大くん、長芋くんからねコメントいただきまして、今度の運転会来ないのかいってコメントいただきました。今度の日曜日、では3年1月17日日曜日、山梨県発動機運転会あります。まあ関係者以外ね、一般の方たちはほとんどっていうかめったに来ないものですから、いつも通り山梨県発動機運転会はやるようです。それでいいと思います。第三者がね来てね、密になって喋り込むような状態になるんだったら、もちろんそういうイベントは中止しなきゃいけないんでしょうけど、我々発動機仲間はねそういう仲間ではありませんので、そういうことで山梨県発動機運転会へ行けるかな。最近ちょっと仕事の方がね、医療介護の方は大変で、なかなかね忙しいもんですからわからないんですけど、行く予定ではいます。長芋くんに一言この Vlog を通してお答えします。行けたら行きますまたね、それでは今日もねじわりじわりこの埼玉県行田市でもコロナウイルス感染者が出ていくんでしょうけど、こればかりは仕方ないですね。無症状の人がいっぱいいるわけですから、普通にうつしてしまっている、そういうことも理解していかなくちゃいけないこれからの時代だと思います。はい、それでは、本日の Vlog はここまでです。こうやってね、動画ブログ、ビデオブログってことで Vlog、 こんな形で続けていこうかなって思ってます。はい、それでは失礼します。